月曜日のクイズの答え。あ、違うわ、昨日のクイズの答えなのか。すみません。えっと、何々しても構わないよっていう言い方は、まあまあいろんな言い方があるんだけど、そもそもマインドっていう言い方ね。疑問文の方が有名だよね。Do you mind って言い方ね。何々してもいいですかってね。で、実は本当はそれ、実際は Do you mind は嫌ですかって聞いてるから、答えるときに、例えば Do you mind my smoking here? ってこう言ったときに、まあ、別にいいよって言いたいときに、イエスって言っちゃうと、アメリカ人には嫌だよって聞こえるので、だから、アメリカ人吸いたくても吸えなくなったりとかね。まあ、とにかくその Do you mind っていう言い方は、これ気をつけないと、旅行英語とかでは何々してもいいですかみたいになってるけど、本当は否定だからね。で、今回の問題もそれと同じなのよ。ちょっと間違える人が多いかも。まあ、ちょっと頑張って挑戦してください。詳しくは日曜日にやりましょう。さて、今日の問題。頑張って。